続いてのチームは羽振の皆様です。どうぞ。ご紹介に預かりました岐阜県加茂郡富加町で活動しております羽振と申します。今からご披露させていただく演舞は岐阜の大地に根付く力強いそんなお町。私たち羽振がこのファイナルのステージで絢爛豪華にご披露させていただきたいと思います。どうぞ皆様よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。花咲き揃うこれが高山。独断者。迫る神事は峠中風さらい揺れる色まく影が舞い静寂まとい麗しく無形をたどり守れ伝統日本三大美の地にここにあり。国奉の幕を開け匠の誇り絢爛絵巻ありがとうございました。そうありがとうございました。羽振の皆様でした。